すいません駅員さん。はい、どうされました？遅延証をください。何分遅れてました？30分です。はい、じゃあこれね。ありがとうございます。はい、太郎くんのクラスは文化祭で唐揚げをやろうとしています。1人前300円にしようと思っています。失礼します。見ねえよ、遅刻か。いや、電車が30分遅れてまして、これ遅延証です。はいよ。ん？30分の遅延ってなってるぞ。え？ああ、多分駅員さんが間違えたんだと思います。3000分の遅延ってことは2日間も電車の中にいたってことだぞ。いや、そんなわけないですよ。2日も電車の中ってすごいな。ご飯とかどうしてたんだよ。いや、だから違うんですよ。一緒に閉じ込められた人たちと友情芽生えて友達とかできたんじゃないか。なってないですし、閉じ込められてもないんですよ。いやー、それにしても初めて見たな、3000分の遅延症なんて。それでお前昨日休んでたのか。いや、ややこしいですけど、昨日は企業見学です。なんだ、日本の鉄道は遅れないって聞いたんだけど2日も動かなくなっちゃうのか。この先生しつこすぎだろ。もう席座っていいですか。3000分か。